ロシアによる非人道的行為が招いた結果、世界中で広まったロシア人に対する差別や中傷被害、罪なき民間人が世界中からお断りされてしまっている驚きの現状とは、品格を問われる今回の話、ぜひ最後までご覧いただきたい。ロシア人は帰れ。国を捨てた先で待っていた拒絶。若者たちの苦悩。現地ルポ。ロシア人は家に帰れ。でも私に帰る家はありません。ロシアの隣国ジョージア、グルジアの首都トビリシ。観光客で賑わう旧市街の一角で、ロシア人のナターシャさん24は表情を曇らせた。ロシアがウクライナに侵攻を始めてから、1年5ヶ月。祖国を捨てた多くのロシア人が流入したジョージアでは、今、反ロシア感情が最高潮に達している。現地取材から見えたのは、さまよい続ける若者たちの苦悩だった。7月29日放送サタデーステーションより。かわいそう。プーチンに同調できないから逃げてきたのでは。お前は親が犯罪してたら止めないのか？群馬県はロシア人大歓迎ですけど。俺ん家に遊びに来いよ。日本さ嫁っ子に来い。今ならロシア人美女目取れるチャンスか？すぐ豚になるぞ。日本で生活してるロシア熟女すごくほっそりしてた。遺伝もあるだろうが食生活によるとこが一番みたいだぞ。日本食に馴染めばタルカを免れる可能性は十分ある。ワクチアン。金髪美女に罪はない。ロシアが行った残虐行為により民間人ほか、各国に在住中のロシア人も迫害を受けている。怒りのぶつけ先を身近なロシア人に向けてしまうのはお門違いではないだろうか。北方領土返せハゲ。受け入れたら、自国民の救出名目で攻め込んでくるからな。だってロシア人受け入れたらロシア人保護を名目に攻められるじゃん。お隣ジョージアはロシア人を守るという名目でマジ攻めてこられそうだから必死だろ。すでに手遅れでしょ。ジョージアへ定住したロシアの人々はソ連時代以降最も大規模な流入らしい。原住民は戸惑いこそあるものの不動産価格が上がり景気も右肩上がりになっている現実から一部では歓迎モードのようだ。数で他国を侵略する作戦か。これ、多くのロシア人が虐げられている、とプーチンが認定できる環境が構築されてきているな。近場の隣国でパスなしですぐに逃げられるからさ。あとはベラルーシとカールがロシアの影響力強くて強制的に送還される。なんでよりによってジョージアに行くんだよ。現在進行形でロシアに国境書き換えられてるし、全面戦争してるウクライナの次くらいに反ロアだろ。ロシア国籍捨ててジョージア国籍取得すればいいんじゃね？だって入植ロシア人を守る口実で侵攻されたとこじゃんジョージア。勝手に引いた国境線はじわじわ動いてるらしいし、なぜジョージアで歓迎されると思ってたんだろ。ロシア人がいるところ全て侵攻するって公言してるからな、あのハゲ。でもそうやって差別がエスカレートすると本当にロシアが自国民保護のために侵攻してくるもんな。もう入国から禁止しないとダメなのかもね。ロシア人に対していい感情持てないのは当たり前のことだし。ジョージアとかチェコとかポーランドとかソ連に直接ひどい目に遭わされてたとこは今マジでロシアに厳しいな。来週チェコのプラハで開催される女子テニスの大会はテニス協会じゃなくて国の決定でロシア選手の入国を拒否した。ロシアの周辺国なんざそりゃ反ロシアだらけだろう。スポーツマンシップの精神はどこへ。不当な差別行為に涙し訴えるも、エントリーを認められず悲しい思い出となってしまった。スポーツ界にも訪れたロシア除外の風潮はとどまることを知らない。現時点ではロシアを脱出したロシア人叩きに同調できない。スパイとかはまた別問題。スパイを疑われてもしゃあないしな。自国でもっと反戦運動を起きてれば理解得られたかもしれんけど。さすがに日本くんだりまで来るロシア人は割と帰化してるみたいだけど、祖国を捨てたって言っても帰化するわけでもなく避難民と称して大量になだれ込んでくる天然の地雷原相手に何をどうすりゃいいのか。本人たちの意識はともかくロシア人は決して被害者じゃないしな。ジョージアとしてもそりゃ悩ましいだろ。戦争前から海外に出て現地で帰化してるような人は、元ロシア人といってもルーツがロシアの侵略を受けた少数民族の末裔だったりするからな。普通の現地民より反ロなことも多い。オンラインゲームでロシア連中とボイチャするけどいい奴らだぜ。最初は喧嘩腰だったけどこっちも強気で言うとすぐひるむんだなあいつら。最初喧嘩腰でいい奴とは？日本は平和だよな。ロシア人 YouTuber が訪日外国人に街頭インタビューして稼いでる。つべでロシア人の市民にロウ戦争についてインタビューしている動画見たけど、こいつら戦争している国の当事者のくせに俺は政治に興味ないねとか、最後にはロシアが勝つだろとか、悪いのはアメリカ、ロシアははめられたとか、とにかく人事みたいで全然加害者意識がないんだよな。まあそんなもんでしょ実際。差別は良くないぞ。ロシア人ではなく、ロシアという国家を叩き潰すべきなのだ。
差別じゃなくて安全を求めてるだけだろ。ロシア人を受け入れて日本国内でウクライナ人に対してお前らのせいだって逆恨みして、人事権を来まくったらどうするの？君みたいな理想論でしか語れない奴は大嫌いだよ。政府に問題があるという前提で個人攻撃するのは間違ってるだろ。民族に問題があるのに排除したら差別なんてのも間違ってる。先月タイ行ったけど制限緩いからロシア人ばかりだからな。あそこは金払えば何人だろうが関係ない。タイの有名なリゾート地プーケットではロシア人を多く見かけるという。軍事侵攻を受けて各国ではロシアとの直行便が停止され行き来できる国は限られるようになった。ロシア人観光客を受け入れているタイはコロナの影響かむしろ歓迎しているらしい。中立の立場にあるタイは今後ビジネスチャンスのためにもロシアとの結びつきを強める意向のようだ。世界中でどれだけの恨みを買ってると思ってんだよ。大粛清の歴史がある中ロはもう反抗する DNA 持ってる奴はおらんのかね。DNA は無関係。ロシア国内でプーチンダメじゃんって寄り合いみたいなのが頻繁に行われるみたいだけど、プーチンはダメだよなというのは全員一致する意見だけど、プーチンを退陣させたとしてその後にどうするって部分でいい案が何も出てこない状態で、結局プーチンしかいないのかって絶望するらしい。まあロシア人が受け入れられるには反プーチン派になって現ロシアを批判する側にならないと無理だな。間違ってもロシアは西側のせいで侵略を余儀なくされたとか言ったらダメだで。短期間で同一コミュニティの人間受け入れるのは危険だからな。最悪国内に進路派閥作り出しかねんし。他国にロシア人の集落ができる。ロシア人が、対されてるから解放のためと、ロシアから侵略戦争される。ウクライナ、ジョージアはこれで侵略されたわけで国境を接する国からしたら、ロシア人の存在そのものがハイリスク要因になる。もともとウクライナがロシア人自治区を端っこに作ったがそこのロシア人を保護するという名目でプーが攻めてきた結果が今の戦争だしな。周辺国が警戒するのは当たり前。紛争のきっかけは、そもそもロシア側がウクライナを独立した存在として認めていないことが要因とされており、ウクライナのゼレンスキー大統領も新欧米で NATO への加盟を目指していることもロシアの逆鱗に触れているようだ。独裁者のイメージを裏切らないプーチン大統領の行いは世界中から非難の的となっている。移民でクリミア飲み込んだ過去があるから警戒するのは当然よな。ロシアの一般国民は許してやれよ。政治に無関心だったことを悔やむしかないだろうがね。なぜ許す必要があるんだよ。未成年とかならわかるが。日本の一般国民だって別に戦争に賛成してるわけではないけど、なんとなくやらされそうな雰囲気になるかもしれないじゃん。政治に無関心だとそうなってもおかしくない。そういう政府選ばなければいいし抵抗すればいいじゃん。日本は自由に政府叩いてても何も言われんけどロシアは即行方不明になるからな。それをする覚悟があるかってことよ。だからそれが責任じゃん。ロシア高層アパート連続爆破事件の頃から一部でプーチンがヤバいのは知られていた。事件を追うジャーナリストは次々不審。プーチンが叫ぶ強いロシアに煽られて盲信してきたつけ。ロシアの大統領プーチンとはどのような人物像なのだろうか。プーチンは大学卒業後スパイを志し、国家保安委員会に採用される。その後も輝かしい経歴と功績を積み重ねた実績もあり、大統領選に見事当選する。軍事力も辞さない強気な姿勢が独裁者のイメージを加速し、今やプーチン政権の勢いは低迷しつつある。若い子は政治に無関心というか政治に全く期待してないというか諦めてて自分のことは自分でやるかって感じだそうだよ。お前らが団結すればプーチンなどに負けない。いつまでプーチンをのさばらせるのだ。他国を侵略して他国に逃れるって頭おかしいぞ。目やないか。へえ、俺はロシア人には罪はないと考えるけどな。この戦争のせいでかなり生活苦しくなった層もいるからな。ハゲが悪い。LGBT なんかよりこっちが問題だろ。狂ってんなほんと、世界はバカだ。続いての話は、いつの時代でもなくならない差別についての話だ。非難すべき対象は国や紛争の舵を切った大統領だけでいいはず。ロシアの民間人にも影響を及ぼした悲しい現状とは？しゃあない、ウクライナ料理屋に生まれ変われ。インドカレー屋みたいにウクライナ人が経営してるかもしれないのに。差別排除は公平性が必要だからね。片方が人権無視してるのに片方が敬うなんてことはありえない。ロシア料理って美味しいんか？ボルシチはうまい。学生の頃ロシア戦でロシア人学生と交流する会で食ったわ。ウクライナ料理だぞ。多くの人はボルシチやピロシキをロシア料理の代表とイメージする人が多いはずだ。意外にも日本でも馴染みのあるビーフストロガノフチキンカツレツもその一つ。特にビーツ乳製品ハーブを料理に使用し、食材を生かしたシンプルな料理が特徴だ。
アメリカ国旗がシュールやな。元からあったのか敵意がないことを示すために慌てて掲げたのか。まさに付け焼き場やな。これは差別先進国。ウクライナ人のふりしそう。コロナの時もアジアの店にこういうのやってなかった。ロシアをウクライナに書き換えるだけの手間を惜しむな。反プーチンのロシア人は完全な被害者やから差別したらあかんで。コロナのアジア人狩りの次はロシア人狩りか。常にどこかしら差別してんな。むしろ今回はアメリカも叩かれる側やろ。圧力かけて核廃棄させておいてみ、死にしてるのに国民もだんまりじゃねえか。アメリカは差別の本場やからな。紛争の影響で米国で暮らすロシア人またはロシア系の住民に対する差別が横行している。仕事で不当な扱いを受けたり、ロシア料理のレストランには嫌がらせやクレームが増え客足も減少した。その他にもスポーツ界、芸術界、音楽の世界などにも反ロシアの影響が広まっている。行き過ぎた行為を見かねた民間人から反対の声も上がるが、悲しい差別との戦いは今もなお続く。ほんまこいつら根っからの差別主義者よな。いつも差別する理由探してる奴ら。なお派兵はしない模様。お家に帰れないわ、車は取り囲まれて蹴られるわ、大使館職員さんざんで草。ネットで言い切ってるのに実害のない中日大使は平和やね。ジャスティン・ビーバーが日本を歩いててもいきなり殴られへんから好きって言ってたのほんまなんやな。でももなぜか大使館じゃなくて渋谷やしな。ロシア大使館包囲する方が効果ありそうなのにな。コロナの時を考えるにヨーロッパでもロシア人差別始まってそうやな。差別が始まるきっかけは様々だが、記憶にも新しい新型コロナウイルスの感染拡大時にも差別が横行した。ご存知の通りウイルスの震源地は中国からと言われており、アジア系の東洋人が差別の対象となった。コロナ感染が落ち着いた今だからこそ差別も落ち着きを取り戻したように感じるが、心ない暴言や時には暴力的な行為を受けた側は言えない傷となって残ることは確実だろう。白人カーストの中でもスラブ系って序列最下位なのに、もうロシア人ってだけで黒人以下の差別対象になってまったな。そのロシア人よりさらに下なのが我々黄色人種やぞ。アジアンは何もなくても見た目が醜いから差別されるってのがデフォやからな。コロナで拍車かかってるけどこれじゃ永遠に差別されるわな。ひほう、ボルシチとピロシキ以外のロシア料理知ってるやついない。残念なことに紛争で国の知名度がぐんと上がったロシアだが、ボルシチやピロシキ以外にもたくさんの魅力が詰まった国ということはご存知だろうか。今だからこそ、そんなロシアの魅力を考察してみよう。ビーフストロガノフ有名やろ。ボルシチ、ピロシキはウクライナ料理。さすがにかわいそう。アメリカにいるロシア人は関係ないやろ。アメリカに住んでるロシア系ってむしろ反プーチン多そうなのになんで敵作ろうとするのかな。白人は同じ白人でも人種の判別つくのか。日本人は白人とそれ以外で外人は分けるからな。スラブ系、ラテン系、アングロサクソン系の違いは割と分かりやすい。ヨーロッパの民族は大きく分けて地中海地方のラテン系、西ヨーロッパのゲルマン系、東ヨーロッパのスラブ系の民族という民族構成が出来上がった。その他にもアジア方面から移動してきたウラル語系、アルタイ語系民族や、ゲルマン系の部族であるアングロサクソンはイングランドの基礎を築いたと言われる部族の一つである。日本人と欧米の人って人種の解像度が全然違うんよな。白人も日本人と朝鮮人の区別がついてないぞ。正直、白人の方がジャップよりバカで陰湿だよな。陰湿ではないやろ。むしろ堂々とやってるやん。これが日本人ならネットでこそこそレビューサイト荒らしたりしとるで。日本ではマジでこういったのないことを祈るわ。なんならロシア人どんどん来てもろて日本で過ごしてもらおう。それ北海道侵略のスパイやないか。日本人は会社や学校で忙しいから知らん外人に嫌がらせする暇なんかないで。バレたら首やしな。大っぴらに差別できない社会になってきてイライラしてたところに久々に全力で叩いていい対象ができたからな。なんで全く罪のない人を攻撃できるんや？日本でもやろうや。村八部は日本の方が得意やろ。黒人が差別してたら草。普通に黒人もイエロー差別しとるで。理由はイエローは黒人より下だからや。実はウクライナ料理店だったら面白い。コロナの時もフランスで視野が荒らされてたな。差別は国技の国。落書きしたプーチンの写真広告にしよう。コロナのクルーズ船の時に日本関係の店も食らってた気がするし、どこでも同じやな。ウクライナ国旗掲げたら儲けられるやろ。欧米では自衛のためにしばらくはウクライナ人って詐称するロシア人結構おるかもな。幸いなことにウクライナ人もロシア人も見た目はほぼ同じやし。紛争を理由に、人種の違いで民間人の生活に支障が起きている。
紛争後ウクライナのゼレンスキー大統領はロシア人に対する西側諸国の入国を禁止したり、ウクライナではロシア語を発することすら非難の対象となっている。数百年にわたり日常に根付いた言葉を使用できない制限は生活以前に歴史的大問題である。差別や本舗、近くのパン屋ピロシキなくなってて草屋で、身近にロシアの血引いてるやつ結構おるけど何もされてないわ。日本に住んでてよかった。すぐ物壊すよなこいつら。少なくともロシア軍人の家族や恋人には攻撃していいよな。お前の息子は人、死と書き込みまくれば聞くやろ。そんなにロシア憎いならウクライナに義勇兵として参加すればええのに。安全な場所から石投げてないでさ。軍事経験者以外はお断りって大使館が言ってるぞ。南米という戦場で生き抜いてきたワイはいけるか。プーチンの娘とか今どんな感じなんやろ。まともに表歩けんやろ。ウクライナへの侵攻の制裁対象としてプーチン大統領のみならず家族も対象となったことは有名だ。大統領のプライベートはベールに包まれていることも多く、家族や私生活の詳細については謎ばかりだ。だが、この紛争がきっかけとなり二人の娘について報道されることとなってしまった。娘というだけで民間人には変わりはないはずなのに、平穏に暮らす権利はないのだろうか。戦争始めて、子供を、強要な人種じゃしょうがねえ。かっこいいレストランだな。コンチネンタルホテルみたい。1、BBC。青い目とブロンドの髪を持つヨーロッパ人が、されているのを見ると、とても感情的になるウクライナ副主任検事、デイビッド・サクバレリゼ氏。2、CBS ニュース。これはイラクでもアフガニスタンでもありません。これは比較的文明的で、比較的ヨーロッパの都市です CBS 外国特派員チャーリーダガタ。3、アルジャジーラ。魅力的なのは、彼らの服装です。彼らは裕福で中流階級の人々です。彼らは明らかに中東や北アフリカから逃れようとしている難民ではない。隣に住むヨーロッパ人の家族みたいですね。4、BFM テレビ、フランス。私たちは21世紀にあり、ヨーロッパの都市にいて、イラクやアフガニスタンにいるかのように巡航ミサイルを発射しています。想像できますか？ 5、デイリーテレグラフ。今回、戦争は間違っています。なぜなら、人々は私たちに似ていて、インスタグラムとネットフリックスのアカウントを持っているからです。もはや貧しい辺境の国ではない。ダニエル・ハンナン。6、ITB、英国。考えられないことが起こった。ここは発展途上の第三世界国家ではなく、ヨーロッパです。7、BFM テレビ、フランス。再び、それは重要な質問です。私たちはここでシリア人が逃げることについて話しているわけではありません。私たちはヨーロッパ人について話しています。9、はっきり言って、彼らはシリアからの難民ではなく、ウクライナからの難民だ。彼らはキリスト教徒で、白人だ。彼らは私たちととてもよく似ている。ポーランドが難民を受け入れている理由を説明しています。一般のロシア人が何か悪いことしてるわけじゃないのにこいつら頭プーチンか？続いての話は、ロシアに在住中のアメリカ人に出国命令が下った。驚きの警告の意図とは？とうとうアメリカがロシアに対して核を使うのか？ソース。避難命令というか出国命令。ほんまに怖いほんまに怖い、やめてくれやめてくれ頼むから。でもこのタイミングで出国命令は不思議じゃね？前からずっと出国せえって言ってたやろ。なんでまた言う？そうやって邪推させて風説をルフするんか？生きるか、ぬかなら考えるのは普通やろ。なんで今頃？だろ、そう思うよな。まあ多分戦争にはならんやろ。そう思ってたらウクライナ戦争になったんだけどな。これ言われたらマジで何も言い返せない。だからマジで怖いんだよ。いきなり戦争だぞ。安全な国どこがある？オーストラリア？ロシア側がさらなるウクライナへの侵攻のため、国民の軍隊増員を受けた。二重国籍者が徴収対象となる可能性があるため、米国大使館も民間人の安全のため出国するよう勧告した。現在の安全な国の人気上位は、アイスランド、デンマーク、アイルランド、ニュージーランド、オーストラリアとヨーロッパの国々が上位を占めているが、日本も治安の良さが認められ人気は安定している。当たりよな。人が住めて英語話せる国ならオーストラリアしかないよ。無知ですマンが結構危機的状況なんか。ウクライナのことからずっと世界はくすぶってるんやで。せやぞ。中国が気球飛ばしてちょっかい出したから本戦突入間近やで。アメリカが核撃つわけないだろ。NATO が動くんちゃうか。ロシアが負けることに NATO は賛成やから傍観するんじゃないか。核って撃ったら撃ち返されるの確定してるのに撃つやつおるん？実は言うほど確定してない。事前に発射能力精査して先制したらそのまま終わるってタイミングをみんな狙ってる。
大国同士の戦争はまたわけが違うんやないの？さすがに慎重にやるやろ。願望。ロシア大国やったんやけどな。タイミング的に間違いなくバレンタインが絡んでる。あまりにも多くの像を生み出してしまった。血のバレンタインが実現するのか。やばくね。なんか不安煽るだけの列しかないな。もうちょい何がどうなってて何が繋がってるのかの説明が欲しい。単純にアメリカ人の安全考えて帰ってこいってだけ。似たようなのは何度かある。報復でアメリカ人スポーツ選手に難癖つけて逮捕してたよな。中国が気球飛ばす。アメリカ撃ち落とす。カナダにも気球来たから撃ち落とす。日本も撃ち落とす。中国愛にも気球来たよ。全員嘘つけ。核を落とす予行演習じゃね。なら先に核を落としてロシアと中国潰すか。ロシアのアメリカ人に出国命令。今ここ多分。7個目は一致の憶測じゃないの？推測やな。あ、気球云々からの対応ってことか。核は全員負けも同然だから使わないやろうし特に何か起きるとも思わんが。気球は中国のつもりがわからん。原爆を落とす機動演習じゃないかって仮説が出てる。なんで中国が撃つのよ。中国にとってアメリカが脅威で邪魔やからやろ。アメリカ軍が撃退した中国の気球は一体何のために飛ばしたものだったのだろうか。中国側はあくまでも気球は民間のもので、使用目的は気象などの研究のためであると押し通した。これはあくまでも憶測で真相は未だに解明されていないが、アメリカ側は意図的に機密情報を収集する目的とし警戒を強めている。それもウクライナとかロシアとか一切関係なくない？中国はロシア側の国なんやで。そらそうだけどやるなら北が捨て駒になるでしょ。マジレッスルと核とかやなくてロシア国内のアメリカ人が人質に取られるかもしれない情報をアメリカがキャッチしたから再度出国命令出したってだけちゃう？これならまあわかる。アメリカのアメリカ人に対する出国命令はすでに中国に対してやっとる。この措置は外交圧力が重やけど万が一開戦した場合残ってても助けませんってことでもある。仮に人質取ってもやってまうぞってメッセージや。最近？去年か一昨年か。結構前やね。なんなんやろな。国内の違法人を人質にするとか外資拒否と同義やろ。中国はカナダにやったやんけ。ファーウェイのモーバンシュートやらがカナダで拘束された外交報復でカナダ人二人を拘束した。あったねー。ロシアは意外とそういうのやらないね。ロシアがウクライナ人をさらって非人道的なことしたり在留邦人を徴兵したりウクライナ東部の民を強制徴兵したりしてるからもしロシア国内にアメリカ人おったらこの先はどうなるかわからん。人質も徴兵もあり得る。まあ対ロシアの後には対中国だからな。欧米もあまりウクライナ戦争で体力をそがれ続けるわけにいかんわな。だよな。そしたらここらでおしまいにするのが正しい判断やろ。戦争の悲劇は二度と繰り返してはいけないと先人たちは口々にした。だが、悲しくも再び紛争は起こってしまい今もなお罪もない民間人が被害を受けている。どうかこれ以上悲しい犠牲者が出ないことを祈っている。最後までご視聴いただきありがとうございます。戦争は過去のものではなく、今も水面下で動いています。戦争開始から1年以上、先が見えない戦争の終わりはいつになるのでしょうか。この動画が気に入っていただけましたらチャンネル登録と高評価をお願いいたします。